これは自転車の修理後編です。空気がいっているのでやっていきます。昼ご飯を食べてました。やっていきます。うわ、違う。ついてるよ。外れなんだと思ったんだよね。すごいな。やっていく。これはね、取れました。フィールがありません。うわ、危ねえ。下に危ない。ここに手術したところ入りますね。手術しましたね。ここにはある。ここにはあります。
ちょっとめんどくさいので、その3を作ります。その3まで、明日になりますので、お待ちください。次の動画でお会いしましょう。